紅茶よく飲む？たまたま飲むよ。たまたま？たまたまの意味は偶然。たまに飲むでしょ？たまに時々飲むよ。たまにと時々も意味が違う。これらの福祉はそれを行う頻度の割合によって使い分けるって教えたじゃない。例えば毎日紅茶を飲む人はいつも飲みます。週5回ぐらい飲む人は大抵飲みます。週4回がよく飲みます。で週3回が時々飲みます。そして全く飲まない人は全然飲みません。わかった。はい。